私の名前はゴーホリ、ホリゴーです。came to United States after graduating from high school. 高校を卒業、日本で高校を卒業してアメリカに行きました。And living in Seattle more than half of my life. 半分以上シアトルで生活をしています。そして随分昔の話ですが、ユニバーシティ・オブ・ワシントンというシアトルにある大学から、コンピューターサイエンスとサイコロジー、心理学のディグリーを取って卒業しました。今は、エンジニアリングマネージャーという仕事をしています。エンジニアリングマネージャーというのは、エンジニアリングの人たちと一緒にソフトウェアを作っていくっていうチームのマネージャーです。そしてここでちょっと私たちの団体であるシアトル IT ジャパニーズプロフェッショナル SIJP と呼んでますがの紹介を少しだけさせていただきたいと思います。みんな今までのねクラス来てる人たちはみんな知ってるかもしれませんが2010年に始めまして became an NPO in 2014 NPO ってノン非利益団体に2014年になってミッションステートメント、私たちは、We are the professionals of information technology rooted in Seattle area who empower technology professionals and help the local community. 要するにテクノロジーのプロフェッショナルですね。で、シアトルのプロフェッショナルで、ローカルのコミュニティに貢献していこうという団体です。さて、ここから codeo.org なんですが、まず最初に Thank you codeo.org for providing materials to teach computer science. 非利益活動法人の codeo.org に感謝。それから Thank you 歌子先生。バレーブルズの、レッスンをしていただいた歌子先生に感謝です。スライドをお借りいたしました。それではここからcode.org です。code.org のリンクを開いてくださいね。下のところにある一つ目のリンクです。この https://studio.code.org/s/tandandan っていう。それをクリックすると、多分こんなような画面が見えると思うんですが、どうでしょう。ちょっと待ってみますね。Lesson 17 Functions with Harvester in Stage 2。まず最初ここね、みんなお友達これ開けるのに少し時間かかると思うので、ここで何をやりたいか少しだけちょっと説明させていただきますね。まずは最初に少し復習します。今までやったことない人もできるようにちょこっとだけ復習します。そして、この問題、問題をじっくり理解して、それから、まあ、どうやって、解決していこうかなっていうことを少し話して、行ってみようかなと思います。さて、そろそろいいかな。では、まず復習から。ここにあるのが、まあ、マップですね。そして、ここに、問題が書かれています。そしてここにいろいろな使える、ブロックがあってここにコードを書きます。で Actions Move forward 前に進む Turn right 右に曲がる Turn left 左に曲がる Pick corn コーントウモロコシをピックする拾う Pick pumpkin パンプキンを拾う Pick lettuce レタスを拾うで、loops。loops っていうのは、繰り返しね。repeat until there are pumpkins。パンプキンに出会うまで、do。で、この中にあるコードを実装させる。while there is corn。コーンがある限り、do。こんなが。while pass ahead、前に行く道がある限り、do。で、この中を実行する。Conditionals これ条件ですね。もしも何だったらどうするってやつ。If pass ahead 前に道があったら何かする。これも似てるね。If pass ahead do
前に道があったら何かして else なかったらこっちをやる。だからこれは do の実行か else の実行かどっちかしかできません。これも同じね、 if there is corn、 corn があったら do、 なかったら else、 if there is a corn、 do。 これさっき の、 あの繰り返し loops と一緒だけど、 loops も条件と同じような動きをしますね。ただ同じことを何回も何回も繰り返すだけ。そして functions、 これが今日の本題です。で、まあ今日はちょっととりあえず置いといて、この辺で復習は終わり。問題にちょっと行ってみましょう。 Help the harvester get the pumpkin pumpkin and pick it。 Help the harvester get the pumpkin and pick it。 ハーベスターってこの人ですね、あの農家の人とかガーデナーとか、彼が、要するにパンプキンまで行ってそのパンプキンを拾ってくださる。パンプキンまで行くってここに 1,2,3 3つこう四角いのがあるね。だから3つ前に出てパンプキンを拾うというのはどうしたら今前に進むのはこれだね。前に進んでちょっと走らせてみようか。前に進む、でこれを3回だね。前に進んで前に進んで前に進んで最後はピックパンプキン、これ Get to the pumpkin and pick it。 四角が3つあるから前に3回進んでパンプキンをする。これでパンプキンピックアップできると思う人やってみましょう。はい、正解。でこれがステージナンバー2クリア。これちょっと分かったかな。今までやったことない方たちもね、少しは分かったかなと思います。ここでステージナンバー3、ここでファンクションっていうのがありますよね。ここからの本題です。でこれをここでやる前に少しファンクションっていうのは何かっていうのを少しお話しさせていただきたいと思います。はい、またこれ戻って。とはいうもののファンクションズの話をする前にこのお寿司を食べようプログラムの話を少しさせてもらいたいなと先生は思います。このプログラムを使って、ファンクションの説明をこの後少ししていこうかなと、そういう作戦です。まあお寿司屋さんで、ね、みんなお寿司好きだと思うけど、先生もすごく大好きで、まあ行けるときは行きます。基本的にねこういう回転寿司屋さん、シットダウンアットテーブル、テーブルに座って、先生マグロ好きなんで、リーチフォーマグロ、リーチフォーマグロってマグロに手を出してピックアップマグロ、マグロをピックアップしてイートマグロ、マグロを食べる、ね、マグロ食べたいですね。次卵食べたいからリーチフォー卵、卵に手を出してピックアップ卵、卵を取ってイート卵、卵を食べる。でこれまた同じね、リーチフォーマグロ、ピックアップマグロ、イートマグロ。でこうやっていろいろねお寿司のネタをどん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 食べていくっていうプログラムなんだけども、ここでなんか少し気づいたことありますか。でこのリーチフォーマグロ、ピックアップマグロっていうの2回出てきますよね、この黄色いところ。これさっきも、ね、言ったけど先生マグロ大好きなんで、これいっぱい食べたい、このプログラムどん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 続けていくと多分ね、先生マグロ10個ぐらいは食べるから、そうするとこれを10回書かなきゃいけない。 そのたんびに書くのはすごくめんどくさいとそういうことでファンクション、関数ですね、関数ファンクションを使ってそれをもうちょっと簡単にしましょうということです。まずデフィニッション、ファンクションとは A group of code with a name which runs when called from somewhere、コードのまとまりに名前をつけ、誰かが実行命令を出したら実行するという仕組み。これ3つあれね、重要なところだね。 A group of code、 コードのまとまりと名前、ネームと
実行出したら実行する。誰かがその名前を呼んだら、そのコードがを実行する。この3つのところある。これ少し2つに分けて説明したいかなと。まず左側、A group of code with a name。この右側にあるのがさっきのあのお寿司を食べようプログラムね。で黄色いところがさっきのあの何回も何回も繰り返さないといけないめんどくさいやつ。でこの黄色いのをグループオブコード、コードのまとまり、これはね2行のコードのまとまり。それで左側見てみるとそれがね、reach for マグロ、ピックアップマグロって書いてあるでしょ。に名前をつけ、ファンクション、get アンダースコアマグロ、get マグロってこのオレンジ色のが名前。でこれでファンクションです。ファンクションゲットマグロっていうのはこのコードのまとまりのこと。で右側 Which runs when called from somewhere。 さっきの黄色いところをこのゲットマグロって名前つけたファンクションに書き換えてあげます。そうすると右側、ね、緑色になったでしょ。テーブルに座ってゲットマグロ、マグロをゲットしてイートマグロ、リーチフォー卵、ピックアップマグロ、イートマグロで、またゲットマグロ、イートマグロで、このゲットマグロっていうファンクションをこのソフトウェアからプログラムから実行命令出すね、とこのファンクションが呼ばれてリーチフォーマグロ、ピックアップマグロっていうコードが実行されるということです。分かったかな。これね、ファンクションそのもの、左側のファンクションだけでは、何にも起こらないね。誰かがそのファンクションネームを使わないとファンクションっていうのは全然使えない。さてここで質問です。ここにもグループオブコードがありますよね。卵、これ先生また卵好きだから卵もいっぱい食べようかと考えているんだけど、これをどうしたらもっと簡単にできるかちょっと考えてみてください。 A group of code with a name and runs when called from somewhere。 まあね、今同じようなことやったからね、基本的には同じです。ファンクションゲット卵、左側の下にあるやつね。でグループオブコード、リーチフォー卵とピックアップ卵に名前、ゲット卵という名前をつけて、でそのゲット卵というのをお寿司を食べようプログラムから呼んであげる。この緑、右側にある緑のやつ。そうするとすごくプログラムが読みやすくなったよね。Sit down on the table。 テーブルに座ってマグロを取ってマグロを食べて、卵を取って卵を食べて、マグロを取ってマグロを食べて、でこうやって、コードがすごい綺麗になって分かりやすくなるね。これでそう全部さっきのゲットマグロとゲット卵を全部ハイライトすると、さっきの書いたところがすごくよくわかるのではないかと思います。でこういうファンクションと実行命令をどんどん使っていくと、さっきのお寿司を食べようプログラム with function はこういうふうに書き換えられますね。下の方に get いくらっていうのあるけど、 get いくらっていうのもファンクションどうやって書いたらいいかもうね、想像できると想像できるんじゃないかと思います。でほらゲットマグロ好きだからもう一回出たけどね、ゲットマグロって書くだけでいい。これ今このファンクションコードね、グループオブコード2ラインでしょ、2行しかないから本当にそんなのね、ファンクションにする必要があるのっていう質問もあるかもしれない、疑問もあるかもしれないけど、例えばこれが 50行のコードだとしたら、その50行のコードをファンクションに入れてあげれば
この、ね、1行だけですごい綺麗にコードが読めるようになります。はい、しつこいぐらいに復習です。ここがまた本当に一番重要なところだからね。 Group of code with a name which runs when called from somewhere. Function, group of code, name, group of code, and then そのファンクションの名前をプログラムから呼び出す。わかりましたでしょうか。ふう、これでファンクション関数の説明は終わったんだけども、どうかな、できそうかな。このファンクションを使ってこれからいろいろ code.org で問題を解いていこうと、プログラムを書いていこうと思うんだけど、できるかな。やってみようか。じゃあ code.org に戻ってください。こんな感じかな。さっきのステージ3レッスン17ステージ3。さあちょっと待とうかな。待ってる間にアクション変わんないね。 Move forward, turn right, turn left, pick up, pick pumpkin, pick corn. ループも基本的には変わらないね。で、functions, functions, function にこの新しい check square for corn。 このファンクションをちょっと説明していきましょう。ファンクションって何だった？ A group of code with a name。Group of code, if there is corn, do pick corn. これ2行の group of code with a name. この緑色のとこ、check square for corn 名前ね。このファンクションの名前っていうのは check square for corn. Which runs when somebody calls from somewhere. このコードね。これで今ランしたらどうすると思う？run すると check square for corn。 check square for corn っていうのはこれでしょ。そうすると if there is a corn do pick corn。 if there is no corn 多分何も起こんない、多分何も起こんない、うん、何も起こんない。あんま意味なかったね。さてでは問題を、このファンクション何をするか分かったかな。でもね、これでちょっと問題を解いていきましょう。問題です。Pick all of the corn on the way to the pumpkin at the end. Pick all of the corn on the way to the pumpkin at the end. パンプキンにたどり着くまでにあるコーンを全部ピックアップして、パンプキンをピックアップしようとは書いてないね。ね、でも最後にこのパンプキンを拾ってくださいってことです。さてどうしたらいいか。これね、一つ気づい、ちょっと面白いのは、このここに目があるよね。これコーンの目で、これ走らせるためにコーンが出てきたり、もう一度いくよ。ここコーンが出てきたでしょ。もう一度いくよ。違うところに出てきたでしょ。だからコーンがあるか出てくるか出てこないかっていうのが分からないのがこのスクエアとこのスクエア。でこの3つ目と5つ目にはコーンが1個ずつあって、一番最後にはパンプキンが1個あるね。ってことはパンプキンに渡るまで前に進んで、どうすればいいのかな。コーンがあったらピックアップね。分かったかな。もう一度いくよ。パンプキンに渡るまで歩いて前に進んで、If there is a corn, コーンがあったら pick corn。 いきましょう。まず repeat until there are pumpkins。 パンプキンに当たるまで do、 この中で何かをする。 If there is corn、 コーンがあったら pick corn。 これ fortunately ね、If there is a corn, do pick up っていうのはこのファンクションだから、このファンクションの名前をここに入れてあげれば、パンプキンにぶち当たるまで何度も何度もこのファンクションが呼び出される。
さてこれでパンプキン、コーンとパンプキン全部ゲットできるでしょうか。ああ何も起こんないね。これずっと走り続けてるでしょう。っていうのはこれリピートアンティルデラパンプキン、パンプキンがないから延々と進んで、これ進前に進むの忘れたんです。ムーブフォワードね、前に進まなきゃいけない。パンプキンに当たるまで前に進んで、もしもコーンがあったらピックコーン行きましょう。うわ早い。でパンプキンについたね。最後にやらなきゃいけないのはピックパンプキン。行きますよ。ナイス。これでステージ3クリアです。みんな分かったかな。もう一度見てみようね、少しね。パンプキンにたどり着くまで前に進んでチェックスクエアフォーコーン。チェックスクエアフォーコーンっていうのは If there is a corn, do pick up。 でこれが終わるとパンプキンにぶち当たったわけだから、ピックアップパンプキンで、パンプキンがゲットできると、そういうコードでした。さてステージナンバー4、さっきより少し難しくなってきたね。さあどうやってるか少し考えてみようかね。このファンクションはさっきのと一緒です。この目もさっきと一緒ね、あるか何かわからない。どうしたらいいのかな。このハーベスターがこういって全部拾いながら、パンプキンも拾って、コーンもあったら拾って、ここの最後のパンプキンを拾いに行けばいい。ここからここまでは多分さっきと一緒だよね。さっきのどうやったか覚えてる？やってみてね。Repeat until there are pumpkins。これ忘れちゃダメだよ。Move forward、前に進んで、Function、Check square for corn。これでパンプキン、これ全部ここまでたどり着くはず。そしたら、Pick pumpkin。さてこれでここのパンプキンまで取れるでしょうか。取れると思う人行ってみよう。取れるね。さてこの後どうしたらいい。ハーベスターはこう前向いてるから、左向け左だね。 Turn left、 Turn left。 でこれ左に向くと、左に向いたらどうする。前に進んでいかなきゃいけないでしょ。前に2つ進めばいいんだよね。Move forward, move forward。 でここまで来るよね。そしたら次は turn left, turn left, turn right, turn left, turn left。 これで左側向くから、ちょっとやってみようか。 Go pick up pumpkin, ooh, and then turn left. Nowここからここまでは多分さっきやったのと同じだよね。今度左側に向かってるけど、左に向かってるか右に向かってるかとかあんま関係ないよね多分ね。なので Repeat until there are pumpkins。 パンプキンにぶち当たるまで Move forward、 前に進んで Checks Square for corn。 で忘れないようにピックパンプキン。これでいけるかな、ね、さっきまでやったのここと一緒だもんね。行ってみましょう。みんなもできたかな。一緒に行くよ。 3,2,1 Go。 ナイス。これでステージ4もクリアです。結構頑張ってますね。ファンクションのおかげでこの2つがこのチェックスクエアフォーコーンから呼び出すことができる。
stage 5. I feel so functional. Now there are multiple pumpkins in each patch. なるほど。パンプキン、一つのこのパッチでスクエアのところに、四角いところにパンプキンがいくつあるかわからない。Look carefully at the function definitions below to figure out how to use each one. 要するにこのファンクションの中をしっかり見て何をしているのか考えてね。OK。見てみましょう。これはさっきと一緒だね。Check square for corn。これはさっきと一緒なので、右側に置いておきます。これは Get all pumpkins。While there are pumpkins, pick pumpkins. パンプキンがある限り、パンプキンを拾う。拾い続ける。で、ここのマップを見てもらうと分かるけど、ここのパンプキンにクエスチョンマークが書いてあるでしょ。だからパンプキンいくつあるか分からない。この while there are pumpkins がないと、ピックパンプキンだけだと、パンプキン1回しか拾えない。でもこの while there are pumpkins っていうループ、繰り返しを使うと、パンプキンがある限り永遠と拾うことができる。これを使って、この2つのファンクションを使って、このパズルを解いていきましょう。さあ、どうするのかな。地図、基本、これ、基本、マップ基本的にはさっきと一緒だよね。何が違うかっていうと、このパンプキンにの数が、分からないっていうだけの違い。このパンプキンを拾うっていうところ以外はさっきと一緒だから、そこまでみんなでやってみましょう。いくよ。パンプキンに出会うまで Repeat until there are pumpkins。 何するんだっけ。あ、そう。 Move forward、 前に進んで、ファンクション、これね。check square for corn。 こうするとパンプキンとこまではたどり着くはずね。いきますよ。あれ、おい、なんだ。ね。で、次がさっきと違うとか、ほら、3つあるでしょ。これ、さっきは、ピックパンプキン。こうやったね。ちなみにこれでやるとどうなるか。いくよ。ほら、今、3、2ってなったでしょ。パンプキン1個しかピックアップできない。で、これを、get all pumpkin っていうファンクションにすると、この while ループがあるおかげで、全部ここの数減るの見ててね。いくよ。5、4、3、2、1。この中でぐるぐる回ってるんだね。こうでしょ。こう、これステップってやると、このコードのラインが1行ずつ実行されていくから。これ今黄色い、今ここね、 if there is a cornコーンがあるから、ピックコーン、戻って、move forward、ここね、次ここだよ。check square for corn、ここに移るね。if there is corn、pick up corn、戻って、pick up corn。はい、ここで、repeat until there are pumpkin。パンプキンあるから、ん？あ、ここね。Get all pumpkin 入って、while there are pumpkin、 こうでしょ。見えるかな？ Step、Step。あ、見にくいね。少しずつなくなってるのが分かるでしょうか。後で、自分でゆっくりやってみたらもうちょっとよく分かるかもしれない。さて、そしたらそこまで行ったら次どうすればいいか。さっきと一緒だね。左向け左。Turn left。 ちょっとさっきと少しちょっと違うことしてみようか。 while、 あ、このループね。 while pass ahead、 前に道がある限り move forward。 これ今2つでしょ。だからさっきは move forward を2回ここに置いたけど、
2回やるの。これ道がある限り前に進むっていうコードに書き換えてみた、これね。で、turn left。それでまたここにたどり着けばいいんだよね。これだ。同じです。Repeat until there are pumpkins. Move forward. Check square for corn. で、またこれいくつもあるから Get all pumpkins. さあ、これでいけるのでしょうか。いけると思う人、行ってみましょう。ナイスリターン、できました。これですごいね、もう5つもできちゃったよ。ちょっと待ってね。なんかいろいろさっきのこう下上左だからこう、ね、コードが3つになるの分かるかな。こことこことここね。まあ、ステージ5一応クリアです。おめでとうございます。次ステージ6。Great, great, good job. Try your functions out on a longer path. もっと長いのでやってみよう。さっきのに比べてここ長いのできてきたね。さっきと全く同じです。これは自分でできるかな。ちょっとやってみてごらん。30秒ぐらいしたら先生も始めるから。どうなりますかね。前にパンプキンに当たるまで前に進んでピックアップパンプキンして、あ違う、ピックアップコーンでパンプキンがある限りパンプキンを拾って左に向いて、まっすぐ行って左向いて、また同じことしてまた右向いて。先生も始めるよ。パンプキンにちょっと見えないね、たどり着くまで前に進んで、If there is corn, pick corn. で、ここクエスチョンマークあるから、Get all pumpkins. パンプキンがある限り、パンプキンを拾う。Turn left. Wild path ahead. 前に進んで、ここね。Turn left again.また左向いて、わかるかな、今ここにいるんだよ、ここ左向いて。 Repeat until there are pumpkins. Move forward. あれ、なんだっけ、こうだ。 Check square for corn. で、これが終わるとここでね、パンプキンに当たってるはずだよね。 Get all pumpkins. おお、これね、1って書いてあるけど、ゲットオールパンプキンズでも大丈夫でしょう。これ while there are pumpkins、 パンプキン1個しかなかったら、でパンプキン1個しか拾わないから、これで多分いけると思います。この後どうするのかな。これここで全部パンプキンを取ったらもう1個前だね。 move forward、 右向け右、右向け右、 turn right。 なんかややこしくなってきましたね。またここからここまで一緒だよね、さっきのとね。 Loop. Repeat until there are pumpkins. Move forward. なんか超めんどくさくなってきました。Check square for corn. Get all pumpkins. もうギリギリだね。入んないよ。おいしょ。はい。これでいけるかな？ちょっと確かめてみよう。Repeat until there are pumpkins があるまで前に進んで、コーンがあったら拾う。If there is a corn, do pick up. Get all pumpkins. Turn left.
前に進める限り前に進んで turn left repeat it も同じだよね。 repeat until there are pumpkins move forward check square for corn good old pumpkins で一個前進んで右曲がってまた同じことやってで good old pumpkins いけると思う人はいいけると思います。いってみましょう。3の3 2 1 go。できました。みんなもできたかな。こんぐらい長いコード書いてくるとちょっと楽しくなってくるでしょう。ちょっと簡単かな。もうでももうでもさっき の, あのお寿司屋さんの話もそうだったけど、こうだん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 長く長くなっていくとこう同じところ何度も何度 も, もう最後の方先生もやる気なくなってたし面倒くさくなってくるんだよね。ほらステージ7そういうことです。 Did you notice that there was a lot of repeated code in that last puzzle? 同じようなことを何度も何度もするリピーテッドコードでさっきのパズルになったの覚えてますか。 We can save space by calling the code pick along path and using a new function to call the other functions。要するに何度も使ってるあのリピートアンティルのところを他のファンクション使ってあげてちょっとシンプリファイしましょうってことですね。ちょっと見てみる。説明されてもよく分からない。見たのが見る方が早いでしょ。このマップはさっきと全く一緒です。このファンクション check square for corn と get all pumpkin も一緒。この pick along path っていうのが new function だね。さっきの覚えてるかな。この repeat until there are pumpkin check square for corn move forward or move forward こっち下にあるね。で get all pumpkin これさっきの3回つあの書かなきゃいけなかっためんどくさいやつを pick along path っていう function の中に入れました。 この repeat until there are から get all pumpkin が a group of code ね。で、ピックアロンタスがネイ。で、このプログラムで使うことができる。さて、さて、さて、どうすればいいのかな、これ。さっきどうしたんだっけ？さっきそう、これ、なんだっけ、パンプキンに出会うまで、If there is a corn、パンプキンに出会うまで If there is a corn, pick up corn で前に進む。このファンクション一つで、pick along path この一つで多分このパンプキンまで届くはずです。届くと思う人はい、やってみようか。 3, 2, 1, go。 おお、お、なんでパンプキンがいなくなった。お、ゲットパンプキンがあるからだ。先生何やってるんだか。そう、パンプキンまでゲットできるね。これが終わってこのパンプキンが終わる。すごいな。そしたらもうここから覚えてる。 Turn left while pass ahead toMove forward で、ここだね。 Turn left で、またさっきね、このめんどくさいやつ、めんどくさいやつはこの Pick along path。 Pick along path ってあんまりいい名前じゃないよね。ちょっと変えちゃおう。Pick corns and pumpkins、まあ、ファンクションっていうのに名前変えることができるんだよね。ここも変わったでしょ。 Pip corns and pumpkins、 ここからここまで Pip corns and pumpkins って書いてあると、そうだ、パンプキンも取ってくれるんだってこと分かるでしょ。で Move forward 前に進んで Turn right 右に曲がって
Peepcorns and pumpkins. これでいける？いくよ。みんなも同じようにできたかな？これ名前変えるのできたかな？Peepcorns and pumpkins. Turn left, 左に曲がって。道がある限りまっすぐ行く。左に曲がる。Peepcorns and pumpkins. まっすぐ行く。左に曲がる。Peepcorns and pumpkins. すごい読みやすくなったでしょ？いくよ。3、2、1、GO! パンプキン取って、パンプキン取って、ナイス。これ、さっきのと全く同じだけど、さっきの、なんだっけ、ステージ6の時は、こんなにいっぱいね、コード書かなきゃいけないでしょ。OK、ちょっと待って。ごめんね。こんなにコードをいっぱい書かなきゃいけなかった。同じところを何度も何度もやんなきゃいけなかった。でも、全く同じ問題をファンクションを使うことによって、こんなに短くすることができる。読みやすいしね。というのがファンクションでした。できたかな？どうだろう？ちょっと早かったかな？ちょっとこの辺で休憩。チャレンジ問題に挑戦してみましょう。coder.org の一緒にやってくれてる友達はそのままでいいけど、やってなくてやりたいっていう人は、さっきの coder.org のリンクに行って、9番と10番の問題をやってみてもらいたいなと思います。単語を少しね、レタスってそのままね、レタス。あと、repeat five times、5回繰り返すとか。while pass ahead、さっきやったよね、前に道がある限り。Yeah, number nine, so this is が、チャレンジ問題ね。これ、ファンクション何もないでしょう。でも、だから、最初だけ少しやってみようかな。ここにファンクション、要するにファンクションを書いてみよう。create a function that sends the harvester down a square path to pick a single head of lettuce.From the middle of each row. この四角を進んでレタスを全部回収するというファンクションを作りましょうってことだね。ということはファンクションを作るか、これファンクション。これ名前ね。この中にプログラムを書いてください。どうすればいいのかな。まずこのプログラムを呼ぶためには。do something っていうね、この名前後で変えてね。でも do something っていうのをやらなきゃいけないでしょ。で、ここに何入れてもいいから、move forward, turn right, move forward. 違う、move forward, move forward, turn right. これだとここまっすぐ行って、まっすぐ行って。ね。でもこれピックアップしてないでしょ。だから、ここにアクションでピックレタス、レタスを拾うとかいろいろあるので、この中でこれをぐるっと回りながらレタスを拾えるようなファンクションをここに書いて、いい名前を探してね、名前を探してここから走らせてみましょうというのが9番で、10番、 Try writing your function againHow can you make it work for this puzzle? 9番で書いたファンクションを使って、このややこしい、何、マップを同じように全部クリアできたらすごいなという問題だね。これはね、いろいろな解き方あるけど、ステージ9。で使ったファンクションと同じものを使ってソルブする、解決することもできますので頑張ってみてください、ね、ヒントね、10番9番のファンクション、同じファンクションがまた使えるかな。今何時かな、6時、ちょっと早めだね、6時20分。
あ、ちょうどだ、6時、うん、6時半ぐらいまでにちょっと休憩で、その間にナンバー9とナンバー10をやってみてください。頑張ってね。この後、この後じゃ6時半にまた戻ってきて、答え合わせをするので、頑張ってみんなやってください。それじゃあまた後で。